人数分取りますね。いきます。はい。こちらと、ちょっと待ってくださいね。はい、次です。3名様で。4人です。失礼します。4名。次はラスト。OK、ありがとうございます。そうそう。ここは、前みたいなもん。あれ、あの船。皆さんこんにちは、やすさんです。今日はですね、大阪のフェリーターミナルに来てます。今からですね、九州の方に旅行に行こうと思いまして、今日はここから福岡県の方に向かいたいと思います。今日はね、もう受付済ましているので、なんか売店とかないんかな。なさそうやね。向こうにもあるね。すごいね。平日の終わりにたくさんの人がね、待ち合いでね、待ってますね。今日はね、車なので、特にね、こちらでね、受付することなく、ね、QR コード出すだけで受付終わってしまいました。めちゃくちゃ簡単でしたね。なんか売店とかあるんかなと思ったんですけど、何もなし。はい、もう至ってシンプルなフェリーのね、案内所になってますね。あっち、トカチバタースイートやって、さあ行きましょう。さあ行こうか。さあ来ました、来ました。いらっしゃいませ。今回のお部屋は7階、7階 R212 スーペリアルーム。お部屋が7階なので、エレベーターでね、来たいと思います。今エントランスは今6階で、お部屋7階、お風呂とかもね、7階になるみたいです。レモン対応ヘビーオリジナルグッズで7階です。お酒、おつまみ、アイスクリーム、お飲み物のほか、週刊誌、洗面用具なども販売いたしております。どうぞご利用くださいませ。スリッパでお出にならない。なお、レストラン、売店をご利用のお客様で、シティラインカード会員のお客様は、必ずカードをお提示くださいませ。なんて書いてあるの？スーペリアの 212?R? あ、もうこれや。これやろ、ある。すぐそこやろ。ほんまや、すぐそれや。これ？うん。うん、オッケー。おせち、おせち、おせち。あ、これ。お部屋入りました。まず入ってすぐ左側。はい、救命胴衣やります。救急の時ね。はい、救急の時に使う救命胴衣が入ってますね。
でハンガーで、ここにスーツケースをね置けるちょっとスペースになってて、で大きい鏡で、ケトルがあってドライヤーがある、でスリッパね、で、あ、トイレとシャワールームが完備されます。こっから延長コード、これシングルベッドに、これは何これ、これ何やんのこれ、なんか分からん、でテレビがついてて、でここはね、2段ベッドになってます。電源あった、電源ある、下に上はない、上はないけど下に、あ、下に電源あるね、こっちもそうやね、というような感じになってます。で窓からは隣のオレンジフェリーかな、こっちはオレンジフェリーがあります。はい、いうような感じでございます。こちらがね7階なんですけど、ちょっとねやっぱサンフラワーに比べたらこじんまりとしてる感じですよね。はい、こんな感じでございます。なるほどな、せやな、そうですね。でした、美味しかったです、見事に完食いたしました。ご飯ね、もう目いっぱい食べましたね。ちょっとね、船内をうろついてみましょう。でこちらの売店に来ました。あ、すごいビール売ってるわ、ここでも。明太子売ってますね、チョコレートも売ってるし、お菓子、軽食関係、お土産もねたくさん売ってますね。博多のお土産多いですね、お土産たくさんあります。こっち来るとお酒もたくさん売ってますね。これにするわ、あ、マヨおかき、はい、
大阪と神戸のお土産もこちらには売ってます。あ、お菓子にほらつまみ関係もなさそう。何商品も売ってるから。さね、これ買ってるほら足りないもんはないかな。ここはあれやね、フェリー関係の。太陽フェリーのグッズになるかな。だいぶね、小ぶりな印象ですね。フェリー京都とね、名付けられてるだけあって、ちょっとこう、上な感じですよね。デザインがね。こちらへ行くと、たくさんの自動販売機があります。はい、まあね、私ね、今筋トレしてるんですけどね。プロテイン売ってるかなと思ったんですけど、さすがに船内には売ってないですね。はい、チーズ。もうちょっとでね、明石海峡の橋が見えるということで来たんですけど、まだもうちょっと。真正面に見えるのが、まあ、スマとかね、タロミヤね、島浦三条公園ね、あの山。
で、そうやね。あ、ちょっと、こっちが、いや、今度。家持って、入って。入って、はい。おはようございます。今、朝6時を回りました。九州旅行。今日は2日目になろうかな。2日目の朝でございます。はい。ただいま九州北部、前は山口県になるのかな、をですね、今新門司に向かって走ってるところでございます。まあ天気はどうなんやろな、まあ、ギリギリ降ってそうな感じかな。はい、ということで、まだお休みになってますね。今からね、ちょっとお風呂に行ってこようと思います。